武田塾に入会金無料で1ヶ月通える冬だけ武田がスタートしました。高校1年生は今すぐ受験の準備を始めよう。受験生向けの駆け込み武田も受付中。詳細は概要欄から。武田塾チャンネル。皆さんこんにちは。武田塾お茶の水本校校舎長清水です。武田塾お茶の水本校教務の川野です。動画をご覧の皆さん、チャンネル登録とグッドボタンよろしくお願いいたします。お願いします。こうして、早速ですが本日来ている質問です。無料受験相談に行って入塾しようと思っています。相談時に聞いた方がいいこと、入塾時に気をつけるべきこと気になります。確かによくわからない。これ実際川野先生もね、受験相談普段オラオラやってると思うんですけれども、どんな感じのことを用意してきてほしいなとか、どんなことぜひ聞いてほしいなとかあったりしますか？結論、何でも聞いてください。無料受験相談だね。もう何でもいいですもん、そうですね、塾選びから、大学選びから、何がわからないか分かりませんまで。そうですね、とりあえずこの大学行きたいです、もうそれだけ持って、あとはもう何もわかりません。もうこれで来る子も本当いるよね。それで全然大丈夫です。志望校すら決まってないケースもあるので、志望校決まってたらもう偉いです。とりあえずなんか来ちゃいました、暇だったんで、ぐらいのテンションもありますからね。そうですね、あとは恥ずかしがらないでほしいと。自分のその悪い成績をあんまり見せたくないっていうことで恥ずかしがっちゃう子がいると、こんな点数でこんな高い志望校でいいのかなって不安に思っちゃう子がいると思うんですけど、それでいいんです。安心して相談に来て全てさらけ出していってください。武田塾に通ってくれて、難関大学合格してった子たちも、受験相談シートって一番最初に書いてもらうじゃないですか、遡ってみると、やばいねみたいな数字の子結構多いんですよ。なんで別にどんなスタート地点からでも、目指す場所を決めて本気で受かりたいって思いさえやってくれれば、今こういう分析結果になるから、これをこういうスケジュールでやれば全部いけるよっていうのは明示するんで、もう何も気にせずに来てほしいですね。そうですね、むしろその低いところから高い志望校に合格させる、これは我々の得意技ですからね。得意技です。あとはそうは言っても、もし準備してくれるのであればということで、こんな情報を持ってきてくれると嬉しいよっていうところもあったりすると思うんですが。そうです、直近の模試の結果があると具体的に相談乗りやすいですね、なるほど。1日にどのぐらいの時間勉強してるのか、このぐらいをある程度頭の中でまとめてきてくれると話がスムーズにいくかなと思いますね。当日もいろいろヒアリングさせてもらって、何時間勉強してんのって、どこで勉強してるのっていろいろ聞かせてもらうんで、その時に答えてくれればね、大体のことは分かりますけど、あとはその他にも自分自身困っていることとか聞きたいことっていうのを、スマホのメモなりにまとめてきてくれるといいかなと思いますね。初対面で話すとどうしても聞きたいことを忘れちゃったりする子もいるんですね。 ありますね、そういうならないためにも、あらかじめある程度聞きたいことっていうのをまとめてくれるといいかなと思います、この子がね、入塾検討してくれてるっていうことだったので、事前に親御さんとなんか塾に通うか通わないかとかね、いくらぐらいだったらとか、話しておいてくれるとスムーズなのかなと思いますし、正直結構ガチで入塾考えてくれてるのであれば、もう親御さんと来てもらうのが一番いいと思いますね。勉強するのはね、自分自身ですけれども、やっぱお金の面であったりとか手続きの面であったり、日常のサポートは基本的に親御さんがしてくれると思うので、一緒に協力してくれた方が確実に勉強自体もしやすくなると思うので、もし結構ガッツリってことであれば、親御さんも含めていろいろ相談に乗ってもらえるといいかなと思いますし、親御さんの目線からも、例えば武田塾のこの辺ってどうなってるんだろうとか、こういうコースってどうなんだろうとか、受験ってこの辺って実際どうなんですかっていうこと結構気になったりすると思うので、その辺も我々に何でも聞いていただければなと思いますね。あと受験相談には一番の大事なこと、これはなかなか行こうと思っても行かないまま数ヶ月経っちゃったっていう、受験のこのね、限られた時間を無駄に使っちゃう子がよくいるんですね、というわけで無料受験相談では何でも聞いてください。そして恥ずかしがらずに全てをさらけ出していってください。ということで受験生の皆さん、今すぐ受験相談に申し込んでください。お待ちしています。今回は以上です。自宅にいながら武田塾の特訓が受けられる、その名も武田塾オンライン。詳細は概要欄をご覧ください。